この辺りも。まったく、この辺りは相変わらずの田舎だな。おい家臣ども、ついてきてるか？はーい、ちゃんと後ろにいますよ。おい家臣ども、こっちだ。そっちは獣道っぽいけど大丈夫か？あはは、なんだか魔物が出そうですね。魔物は出る。出んのかよ。問題ない。お前たちは恐れずついてこい。魔物など俺が全て片付けてやろう。なんでこんな道を行くんだよ。近道だからな。私一人だったら絶対迷っちゃいます。安心しろ、こんな単純な道で迷うなどよほどの愚か者以外ありん。まだ魔物が残っていたか。気を抜くなよ団長。マヨさん、さらばだ。よっしゃ、この調子で次もスタート。助かったぜ。て、団長。ベインさんじゃないですか。おお、ルリアにビー君も。いやー、あの時は本当に世話になったな。おい家臣ども、日が暮れる前に急ぐぞ。ああ、あんたも一緒に助けてくれてありがとよ。俺は白竜騎士団のて、バーシバル。誰だ貴様。俺だよ俺。ほら、団長のラウスロットと幼馴染のベインだよベイン。記憶にない。ははははそっかそっか。そういや、パーシバルとは全然話したことなかったもんな。騒がしいやつだ。少し黙れ。お、そうか、わかったぞ。みんなでランちゃんの晴れ舞台を見に来たんだろう。だったら一緒に行こうぜ。ほら、こっちこっち。貴様、俺に指図するな。おい、お前たち、あれは捨ておけ。さあ、行くぞ。でもこうなったらあいつ聞かねえからな。
はい、なんだか心配ですし、パーシバルさんも一緒に行ってくれませんか？団長も賛成というわけか。仕方ない、家臣どもの身に何かあってからでは遅いからな。おーい、どうしたみんな。俺近道知ってるからさ。うわっ、また出やがった。あのバカ者が。聞いて驚くなよ。あれから俺も頑張ってとうとう白竜騎士団の副団長を任されたんだぜ。ベイもやるじゃねえか。お、ありがとうよ。いや、でもこうしてランちゃんのためにみんなが集まるなんて、やっぱしランちゃんは愛されてるよな。俺はついでに寄っただけだなあ、ミーナの者。そういえばジークフリートさんはどうしてるんですか？ジークフリートさんは何か用事があるとか言ってたな。とにかくみんなに会ったらランちゃんめちゃくちゃ喜ぶぜ。おい貴様、どこへ行くつもりだ？え？道はこっちだろうが。ああーそうだった、つい話に夢中になっちまって。教えてくれてありがとな、パーシバル。よもや、道を間違えたわけではあるまいな。そんなわけあるかよな、団長。やれやれ、こんな奴が副団長とはにわかに信じがたいな。行くぞ団長。おいおい待ってくれってばな、パーシバル！骨の思い知ったか？格の違いを教えてやろう。消し炭にしてやる。マリークロ、やったか？話に出直してこう。おい聞いたか、城が魔物に襲われたって話。ああ物騒な話だぜ。でも援軍が助けに来てくれたんだろ？らしいな。今は城下町も混乱してるだろうから、しばらくは町へ行くのは控えるか。やはり何かがおかしい。もう少し調べる必要がありそうだな。みんなに会ったらランちゃんきっと喜ぶ。